こんにちは、耳鼻科専門鍼灸師のガク先生です。このチャンネルでは耳鼻喉に関する情報を提供しております。今日は後鼻漏で悩む方のためにセルフケア法をお教えしていこうかなと思います。後鼻漏ですね、知ってる方は知ってるし、知らない人は全然知らない単語だと思います。悩んでる方はね、すごく多いんですね。具体的に言うと鼻水がこう喉に流れたりとか、それによって痰が絡んでしまったりとか、そういった症状で困ってるんですけども、なかなかこれがですね、病院に行っても治らない病気なんですね。なので、そういった方に向けてご自身で少しでもこう改善できるようなセルフケア、今日はお一つ教えていきたいなと思ってます。はい、それでは早速セルフケアなんですが、やることは一つですね、これ首を温めるということになってきます。これは温める場所が結構ポイントだったりするので、それを細かくやっていこうかなと思います。まずどんなもので温めたらいいかっていうものですね。これ結構皆さんから、うちの患者さんからも聞かれるんですが、まず何もお金をかけずにやるとしたら、ホットタオルですね。ちょっと厚手のスポーツタオルかなんかを濡らして電子レンジでチンして、その時にね、袋に入れて電子レンジチンするといいです。もう一つが、ドラッグストアに売ってるジェル状のレンジでチンするやつ、こんな感じのやつです。それを電子レンジチンしていただくと、またね、これは時間が長持ちするっていうメリットがあります。ホットタオルの方は本当に無料でできるんですが、時間がちょっとね、そのジェル状のやつに比べてちょっと短かったりするので、何回かレンジでチンしてやりながらじゃないといけないなっていう感じがします。なのでこの2つを用いていただいて、今から言う場所を温めていただけると、後鼻漏というものが少し改善してくるんじゃないかなと思います。それではそもそもなぜ首を温めるのか、なぜ温めると改善してくるのかっていう話ですね。後鼻漏というのはもともと上咽頭炎という病気の症状の一つになってくるんですが、上咽頭炎についてはうちのチャンネル違う動画上げてますので、そちらをご覧になっていただければと思います。で、その上咽頭炎を治すことによって後鼻漏というのを改善してくるというふうに考えてますが、その上咽頭炎というのが熱の病気なんですね。熱がここにこもってしまって、うまく熱がこう循環していかない、体の中循環していかないがために起こる病気なんですね。なので首のこれから言う場所を温めていただくことによって、うまくこう熱が循環してくれるようになってくるので、それによって後鼻漏が改善してくるっていう仕組みになっております。で、具体的な場所なんですが、ここですね。ここです。はい、まあ、これ人によっては肩という人もいますし、首っていう人もいると思うんですが、皆さんおそらく首っていうと一般的にはここをイメージすると思うんですよね。でもここじゃないんですね。言うならば首のふもと、そんなような表現になるのかなと思います。で、注意点としては、首のね、この上の方、頭の付け根の方を温めてしまうと、これ後鼻漏は悪化傾向になるので、ここだけは温めないように注意してください。実際に温めてほしいのはここです。首のふもとですね。ここをしっかりと温めていただけるといいんじゃないかなと思います。大体目安としては、まさに今後鼻漏に悩んでいる人だったりとか、後鼻漏を感じた時は毎日朝起きてやるといいと思います。大体時間としては5分ですね。やり方としては、さっき言ったホットタオルとかジェル状のやつをここに置きます。で、そのまま仰向けで寝るんですね。こう寝ていただいて、あったかいのがここに当たってる状態、それで、まあ、5分とか10分とか、じっとしていただく。それを毎日やることによって、後鼻漏がちょっとずつ改善してくるんじゃないかなと。これあくまでセルフケアになってくるので、劇的にちょっと改善する技ではなく、少しずつ後鼻漏が治りやすい環境を作ってあげるっていう意味のセルフケアになってくるので、根気よく続けていただくことによって、確実に、着実に一歩ずつ改善へと歩んでいきますので、ぜひね、根気強くやっていただければなっていうふうに考えています。こんな感じで、このチャンネルでは、耳鼻科に関する情報を出しております。少しでもためになったよという方は、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録をしていただけると非常に嬉しいです。それではまたお会いしましょう。